今日はちょっと驚きのカエルの秘密についてお話しします。皆さんはカエルが餌を食べるとき何が起こっているか知っていますか？実はカエルの目にはとてもユニークな役割があるんです。カエルは獲物を捕まえて口に入れると、なんと自分の目を使って餌を飲み込むんです。具体的に言うと、カエルは食事中に目を閉じてその眼球を内側に押し込むことで獲物を喉の奥へと押し込む手助けをします。この仕組みすごいですよね。科学者たちもこの動きがどれほど重要かを研究していて、実際に目を押し込むことでカエルが物を飲み込む圧力を作り出していることが分かっています。このおかげでカエルは安全に、そして効率よくご飯を食べることができるんですね。自然の仕組みって本当に不思議で面白いですね。